逆だな。そんなだ。いいところ。お願いします。シーフードミックス、炒めるだけ野菜。大丈夫。大丈夫だ。ちょっとおこげがあるぐらい。やっぱ食べてるな。食ってるな、これ。なんか沈んでるもんね。これ今外れて根がかりしたな。いやちょっとだけ待ってみるか。うまい。
寒い。これは根がかりしてるもんな。重りはついてる。針が取れたかな。できたできた。重いと思ったらもう目の前。ちょうど満潮。寒い。寝袋。あったけ。めっちゃ引いてる。食べられてる。食べられてなさそうだな。そろそろ日の出かな。よし行こう。
火が強すぎて。あ、うまっ。